ということで、今から寿司ラーやっていきます。タイピング早いやつが一番かっけえから。ちなみに俺さ、その WASD の指、わかる？この、なんだっけ、薬指、中指、よく一番使う指を WASD で置く癖があって、まあいいや。一旦やってこちゃっていい？これさ、ラピトリ不利じゃない？これ、言い訳していい？俺のキーボードラピッドトリガーでさ、本当に反応すごいの、これ。5000円いくわ。うざい。やばい。よし。まあいいんじゃない？ランキングいったみてもいい？あ、結構いい方では。では、1番やっていきます。やばい。漢字が読めない。やばい。やばい。
プリ読めなかった。やべえ。むずいこれ。あ、ギリお得でした。